皆さんボノスタールです。ワールドクラブチャンピオンフットボールカップ9回ラプト GGG 最高のピッチコンディションの中、ボンボネーラから実況鹿野武彦がお送りします。ラプト GGG ハンダロビッチ監督の教えを他の選手に伝える役割も担っています。ワールドクラブチャンピオンフットボールカップ今スタートしました。左にエンドを取ります。黒とブルーのユニフォーム、グランデ。監督は世界王者アクル監督。フォーメーションは4-3-3。ピエール・エベリコ・バメアン、シュースのようにそのプレーにも黄金の輝きを期待したい。右から左に攻めます。オレンジのユニフォーム、グランデ。ラクオ・ジ・ジ・ジ率いますは風雲寺ミシェル・プラティニ監督。フォーメーションは4-4-2。マデュ・フラミニー、この選手の成長ぶりをサポーターも大いに期待していることでしょう。スローインで再開です。アクル監督、攻撃の形を指示しています。ボールを受けてラーム、ラーム、今日も見られるかその華麗なアシスト。オバメアン持っていく、中央を突破、見せます。センタリング、クリスティアーノ・ロナウド、ゴール。0-1、 CR7、 クリスティアーノ・ロナウド、ゴールに叩き込んだ。確実に決めてくれました。前半30分、キックオフです。ラームからアンデルソン、なるほど、ローデ、ボールを渡します。アクドゥ監督、何度も声をかけているようです。奪われます。これは追いつきません。スローイン、ポグバ止めて横に出します。感じてませんでした。ここから自分で行く。反撃へ転じる準備ができたのか。ライン際、ゴール前に入れてきた。ここは切り抜けます。ワントラップ、ここでホイッスル。0-1、前半戦が終了しました。さあ後半戦が始まりました。ラプト GGG、 パーコー、一体いつこのカードを切ってくるのか。抑えて、ローデ、止めて、ポグバ、キャラがいつもの果敢なプレーが見られません。速いアプローチ、パス、抑えてボールを奪います。ドリブル、攻め込んでいく。サイドに送りました。ナイスディフェンス、大きくクリア。パコ・アルカセル、相手守備陣を切り裂けるのか。アンデルソン、スローイン、ポグバ、アクドゥ監督、選手を呼び攻撃の確認をしています。クロスを入れる、クリア、トラップ、アンデルソン、サイドへ、これは通らない。素晴らしいプレー、オバメアン、ここはエスキュデ、ナイスカバー、ミシェル・プラティニ監督、選手を呼んでいます。左からライン際、周りを見てから前に、さあオバメアン取り返します。アンデルソン、抑えて、キャラ、あ、監督も止まらずベンチから飛び出した。前へ送って、オバメアンからセルヒオ・ラモス、これは通らない。ハンダロビッチ、ミシェル・プラティニ監督、選手を呼んでいます。ラーム、タッチラインを割りました。ここで両チーム同時に選手交代です。ボールを入れます。ローデ、ボールを運びます。つながりません。このパスは試合終了の合図。0-1、グランデ、ラクト GGG、 激戦の末辛くも勝利しました。